く来たな。この俺とゲームを楽しもうぜ。IC カードスポン。IC カードかガンバライダーカードを持っているか、画面の通りにガンバライダーカードを送ってみる。ガンバライダーカードを確認中だ。確認成功だ。行くね。イベント開催中。みんなも参加してくれ。やったぜ。アイテムゲットだ。モードセレクト、青いボタンと1人でバトル。忘れずにカードを取り出そう。続けてカードを変えるぞ。カードを買うとボーナスランクが上がるぞ。お金を入れてくれ。ボーナスランクはお金を入れてくれ。遊びたいモードを選ぼう。仮面ライダーバトル。ちょっと待ってくれ。青いボタンと緑のボタンで選んで、赤いボタンで決定だ。ハイパー無敵。ハイパー無敵。ハイパー無敵。これで終わりにしよう。やってやろうじゃないか。みんなで協力プレイだ。ノーコンティニューでクリアしてやるぜ。ときめきクライシス。変身だ。カードスキャン。君のチームを決めよう。あと1枚カードをスキャンできるぞ。負ける気ないんだよ。準備ができたら赤いボタンを押そう。このチームでいいか。これが君のチームだ。コンティニューでクリアしてやるぜ。相手チームの登場だ。今回使うライダーシンボルを選ぼう。このライダーシンボルを使うぞ。アイテムボックスに入れたぞ。ラウンド1。いい決めだ。スロットバトル。ボタンを押して赤いアイコンを揃えよう。キック、激烈、激烈。ダブルアタック。君の勝ちだ。君の攻撃だ。そうだ。よし、この調子だ。ダブルアタック。頼んだ、ガンバライダー。しゃっ、勝たせてもらうぜ。
ちをかけよう。必殺技のチャンスだ。ボタンを押せ。うまいね。押し切ったぞ。カードを動かして必殺技だ。やりシャカリキスポーツ。誰にも止められないよ。すごい、クリティカルヒットだ。ラウンド2。いいね、君が勝ってるぞ。いい試合だ。スロットバトル。ボタンを押して赤いアイコンスラッシュ激烈キック。ライジングラッシュ。カードをこすりまくって相手に押し勝とう。しまった。相手の勝ちだ。相手の攻撃だ。大丈夫か。相手のダブルアタックが来るぞ。防御しよう。ボタンを押せ。引き分けブースト。ボタンを押せ。まずいぞ、体勢が崩れた。相手のバーストが来るぞ。ラウンド3。まずいな、相手に押されてるぞ。いい試合だ。スロットバトル。ボタンを押して赤いアイコンを揃え、キレキレキレトリプルアタック。君の勝ちだ。相手のボックスだ。ボタンを押せ。よっしゃ、効果発動だ。君の攻撃だ。トリプルアタック。必殺技のチャンスだ。ゲージアップ。ボタンを押せ。パーフェクト。うまいね、押し切ったぞ。バーストチャンス。カードを裏返そう。君のバースト発動。爆笑独走激走暴走爆笑バイク。速攻でいく。テクニカルゲージがアップしたぞ。バーストブレイク。カードをこすってエネルギーをためよう。カードをこすりまくろう。いいぞ、もっと頑張れ。あと少しだ。超パワーアップ。決めるぜ。ほらいい調子だ。君の勝ちだ。